コルシカ島を走る D80 道路の標識。コルシカ愛国主義者によってフランス語の部分が塗りつぶされている。コルシカ語はインドヨーロッパ語族イタリック語派に属する言語。フランスのコルシカ島及びこの島の出身者が多く、居住するパリやマルセイユの集中地区で使われる。フランスでは、言語人口統計は行っていないことから、その詳細な数値は不詳であるが、推計値で、 約10万人とされる。コルシカ島の住民はその多くがフランス語を用いているが、コルシカ語を第一子供とする和社も島の10%を占めている。第二子供として習得している住民に関しては、島の半数を超えている。コルシカ語の起源についての論争は、そのままコルシカ島の歴史的経緯についての論争となる。コルシカ島は中世時代の長きにわたって、 イタリア文化圏に属していた。これは828年のトスカーナによる占領以来、中世イタリアの有力国の領土に編入されていたためである。イタリア半島部のトスカーナ、1077年から1282年にかけてのピサ共和国支配、そして1282年から支配を始めた。 大陸部のジェノバ共和国の支配は1282年から1768年と実に1000年近くに及んでいる。古代の終わりから近代直前までイタリア諸文化の影響と住民の往来を続けていたコルシカ島の文化は必然的にそれらと近隣性を持つことになる。言語的には最初に占領したトスカーナ地方の俗語がベースになっており、同じく トスカーナ地方の俗語をもとにした、標準イタリア語とは、ある意味で、ナポリ語などの地方言語より近似した要素を持つ。よって、言語学的には、同一領土内にある南部や北部の話し言葉よりも、確実に、言語とその方言という関係性を持つと考えられる。フランスからの独立だけでなく、すべての国々からの独立を望む、民族主義者はそれを否定するために、 様々な学説を考えたが、学術的な支持を得られるには至っていない。1960年代以降、コルシカ島のフランス語化が急速に進んだため、コルシカ語を日常語、母語とするものは、高齢者に限られ、若い世代はフランス語が日常語、母語となっている。しかし、1980年代から学校で教育され、音楽やテレビラジオ放送、広告、 商標でも用いられるようになり、かろうじてその衰退を食い止めている。フランス本土ではフランス語のみが実質上公用語であり、コルシカ語には法的地位はない。2008年7月にフランス共和国憲法が改正され、第75条の1で地域語が文化遺産であるという規定が設けられたが、これはコルシカ語を公用語として認定するものではない。 コルシカ語をフランス語と合わせて、コルシカ島での二言語公用語にする動きはたびたび見られ、2013年5月には、コルス議会の議決により、党内二言語公用語が採択されたが、マニュエル・バルス内相は憲法の規定に抵触するとして、反対意見を述べるなど、この議決が将来的に無効になる可能性もある。コルシカ語は、言語学的に、地理的。 歴史的に近接しているイタリア語、特にその中部方言群の一つであるトスカーナ方言に近似している。標準イタリア語とも近い。1970年代に確定した鉄樹法もイタリア語に近いものを採用している。しかしながら、コルシカ語の音声はやや複雑であるため、書体ではイタリア語からの類推はほぼ可能だが、会話では双方のコミュニケーションは、 比較的成立しにくい。コルシカ語にはイタリア語には見られない、鉄字法もある。キャミスジア、キャスキ、コスグなどに見られる SG、グジャンヒュー、ジャレーナ、グジェニジューなどに見られる GHJ、チャイエッサ、オチョジュー、チャジョマなどに見られる CHJ マイナスなどを上げることができる。コルシカ語は、島の北中部と南部で音声など対立が見られる。 北中部のコルシカ語は、ウズブラーヌと呼ばれる。南部のコルシカ語は、ウズッターヌ、ユースッターヌと呼ばれる。音声の対立とは、北中部では、死因の有音化現象が著しいのに対し、南部ではそれが見られないことや、北中部では主に使われる母音が、A、E、I、U、O の5種類あるのに対して、南部では A、I、U の3種類であること、南部では、 破裂音が多いなどである。また、北中部と南部では、語彙の違いも見られる。北中部では、犬は、ユーケーンウガネだが、南部では、ユーグザローウジャカルとなる。同様に、大きいは、北中部グランデランデだが、南部は、マイオリマ魔女、リ祖父は、北中部は、ユうきゃかる、うがっもしくは、ユー、バブボーン、ラボー、ね、となるのに対し、 南部は、ユーミシャベ、ウミシア、ビュ、という。さらに、コルシカ島の最南端で、イタリア領サルデーニャ島と向かい合うボニファシオでは、他のコルシカ語とは大きく異なり、かつてこの地を直接支配していた、イタリアのリグリア地方の影響を受けている。このため、地元の言語学者の間では、ボニファシオのコルシカ語が、コルシカ語ではなく、ボニファシオ語だとする主張も見られる。ちなみに、 日本語のコルシカはイタリア語コルシカから来ている。フランス語ではコルスコルス、コルシカ語ではコルシガ、コルシカ、あるいはコルシガエコルシカである。ありがとうございます。